軽い脳震盪かと思われます。ねえ、今ってどこにいるの？不明です。コンテナの壁でセンサーが遮断されています。ちょっと待った、奴らトラックごと悪の巣窟に戻ったのか？スーツの姉さん、とにかくここから出よう。なんだここ？お姉さん、ここはどこ？東海岸で最も厳重な警備を誇るダメージコントロール局の保管庫です。嘘、マジで？ドアは朝までロックされているようです。朝まで？スーツのお姉さん、あなたのことスーツのお姉さんって呼ぶのまどろっこしいな。なんか名前つけた方がいいかもね。リズとか。ああ、いやダメだって、あもうそんなの変だよ。だったらカレンは？カレンと呼んでもいいですよ。ねえカレン、スーツで他に何できる？何これ？トレーニングコースやった方がいいかな。弾むウェブ。弾むウェブ？超すげえ。避けるウェブ。ウェブグレネード。ウェブグレネード！スパイダーマンだってリズに言うべきかな。リズとは？リズが誰か？リズは最高にイケてる子、学校が一緒ってだけだけどね。僕リズにはすごく打ち明けたい。でも変だろ。ねえ、僕スパイダーマンだよなんて。何が変なのですか？トニー・スタークみたいな人だと思ってたら僕だと知ってがっかりするかも。私が彼女なら全く失望しませんが。ありがとう。彼、話し相手がいるのっていいね。ここに来てどれぐらい経った？37分です。は？まだ37分？バカな、もう我慢できないよ。ここを出ないと。